まずは今年の6月、東京メトロ代々木公園駅の近くにできた店。かわいい。子豚ちゃんたちがそこにいます。あ、こんにちは。近寄ってきてくれた。出迎えてくれたのは、体長およそ60センチ、子供のマイクロ豚。店内はすべて個室。他の人の視線を気にせず、触れ合うことができます。早速、部屋の中へ。こんにちは。あ、ちっちゃい。あ、近寄ってきてくれました。刈川キャスターの膝に乗ってきたのは、生後3ヶ月のマイクロ豚、ベルちゃん。毛も柔らかくて、このお鼻もプニプニしてます。かわいい。あー、なんか癒されます。そんな中、ここの店が考えた新しい癒し体験が。なんと、豚ちゃんと一緒にお散歩ができるんです。子豚専用の手押し車に乗せ、遊歩道を一緒に散歩できるサービス。街中で子豚ちゃんと自由に写真を撮ることもできます。散歩には店のスタッフがついてきてくれるので、安心して楽しめます。次は台場に今年の8月オープンした動物と触れ合えるスポットが。カピバラにアヒル、イグアナまでいて、まるで動物園みたいですね。ウサギやアヒルといった身近にいる動物から、イグアナやミーアキャットといった珍しい動物まで、全部で60頭飼育されています。さまざまな動物が同じ部屋にいるので、自分の好きな動物を選んで触れ合うことができます。さらにこの店最大の特徴が、カピバラちゃんが水遊びしてるんですか。東京湾の景色が一望できるテラスで動物たちと一緒に過ごせること。もちろん写真撮影も OK です。午後3時を過ぎると、スタッフが動物を部屋の外に誘導し始めました。すると、フクロウやフェレット、そしてアリクイといった普段見かけることが少ない動物たち。これらの動物は全て夜行性。ここでは昼と夜で触れ合える動物の種類を入れ替えています。帰りには動物と一緒に撮った記念写真をプレゼントしてくれます。